どうも皆さんこんにちは。腹ペコグルメ道ひろろです。皆さん明けましておめでとうございます。2025年は腹ペコグルメ道は大きく成長し、登録者1万人を超えるチャンネルとなりました。今年2026年は去年できなかったことに挑戦しつつ、より大きなチャンネルになり、よりお店の良さ、料理の美味しさを届けられるチャンネルにできるよう邁進してまいりますので、皆さんのより一層の応援をよろしくお願いいたします。そして今年最初の動画は皆さんご存知の観光スポットに行ってきましたので、ぜひお楽しみください。道案内は動画の最後にありますので、動画を見て行ってみたいと思った方はぜひ最後までご視聴くださいね。皆さん明けましておめでとうございます。今回は新春一発目ということで、こちら唐戸市場の方に来ております。今回はこの唐戸市場でお寿司をたらふく食べていきたいと思います。美味しいものを紹介していきたいなと思いますので、ぜひお楽しみにということで行ってきましょう。唐戸市場は下関の海の玄関口にある市場で、平日は卸の市場として動いています。観光客的に一番熱いのが週末と祝日に開かれる飲食イベント、いきいきバカン街。お魚屋さんがお寿司や丼を出してくれて、まさに市場が食べ歩き会場になります。今日は美味しいものをたらふく食うということで、前日から楽しみにしてきました。それでは行ってみましょう。この動画はご覧のスポンサーの提供でお送りします。どうでしょう、この人の多さ。県内外の方だけでなく海外の方もこのいきいきバカン街を目当てに足を運んでいるので、小さなお子さんなどはしっかり手をつないでおかないと迷子になりやすいところなので、親御さんは十分注意してくださいね。それではヒロロも物色しつつ、美味しそうなお寿司をどんどん買っていきたいと思います。中トロ、特大ぶりを一つ、炙り中トロ、サーモン、脳天カマ大トロ、あ、一つです。特大ぶり一つで軍艦で、なんか最近もう自分で取れなくなってますね。もうずいぶん前からですね。あ、そうなんですね。これおしゃべりはしてますか？はい。あ、お願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ちなみにヒロローは数年ぶりに訪れたのですが、以前は自分でお寿司を取っていく感じだったと思うのですが、コロナ禍の影響か現在ではほとんどのお店がお店の方にこれこれと伝えてパックの方に詰めていってもらうというスタイルに変わったようです。自分で取っていくのが楽しみの一つだったので、その点は少々残念ですね。ですが活気自体は相変わらず、ものすごい人の流れに押し流されそうになりながら品定めをしていきましょう。お寿司を購入したら皆さん思い思いの場所でお寿司を堪能しましょう。大体の方は市場の2階や市場の表にある海の見えるところで食べている方が多いですが、ヒロローのおすすめはここ、屋上の広場。2階の廊下や外は人が多いですが、屋上はあまり人が多くなく穴場となっています。撮影日は少し曇っていましたが、天気がいいととっても気持ちよく食べられますよ。それではいただきます。まずは1個目いきますよ。こちらは以前ご紹介したがっつり市場唐戸店を経営されている雨森商店さんで買ったマグロ尽くしのパック。どれもマグロの脂がしっかりと乗っていて美味しそうです。よし、どれからいこうかな。めっちゃうまい。これはうまい。今食べたのはカマトロ。脂がしっかり乗っていて綺麗なサシも入り、美味しいのは見てもわかるほど。食べれば脂が口の中で溶けてとろっとしてうまい。雨森商店さんはマグロ問屋ということもあって、マグロの品質は最高。赤身、中トロ、大トロなどの基本的なネタもありつつ、カマトロ、ホホ肉、脳天などの珍しい部位も多くあり、マグロ尽くしで楽しむことができます。ヒロロ的に特に美味しかったのがカマトロと脳天。
油のとろけ方が大トロをしのぐ味わい。また炙り中トロもめっちゃ美味しくて、シンプルな中トロよりも断然おすすめですよ。お次は雨森商店さんの隣にあるお店から、アジや縁側、タラの白子などを詰めたパックをいただきましょう。タラの白子やあん肝はねっとりとシャリに絡む感じで、普通の寿司にはない食感を体感できる珍しいネタ。縁側はコリコリとした食感であっさりした美味しさ。味も新鮮だからこそ臭みなく身の美味しさをダイレクトに味わえる美味しさ。ウニやイクラも美味しくて箸が進みまくりますね。そして最後に選んだお店はイキイキ馬鹿街のメイン通りではなく、雨森商店さんの裏側の通りにあるお店。最後にどこのお店で買おうかなと探していたところで、こちらのお店を発見しました。こちらではデカネタ寿司が提供されており、そのデカネタで締めていきましょう。タイにヒラマサのカマトロ、アナゴにクエに車エビに島アジ。どれも普通のネタの2倍から 2.5 倍くらいありそうなネタのデカさ。これは楽しみ。ヒロロが特に楽しみだったアナゴ。こんなに大きなアナゴは初めてです。一口で言ってやろうと思っていましたが、やっぱり無理でした。甘めのタレのついたアナゴはそれだけでもう美味しい。その他にも大きなネタたちは食べ応えもあり、シャリではなくネタを楽しみたい方にはこちらのお店はおすすめかもしれませんね。どんどん食べ続けてついにお腹いっぱい。やっぱりお寿司は鮮度が一番。美味しいお寿司をたらふく食べて福を呼び込めますように。今回も大満足です。ごちそうさまでした。今回は下関の唐戸市場でイキイキ馬鹿街のご紹介でした。新春一発目の動画はいかがでしたか？今までは年始にはお肉料理を紹介していましたが、今年はお寿司にしてみました。イキイキ馬鹿街ではお寿司の他にも海鮮丼や温かい汁物も提供しているお店もあり、新鮮なお魚を使った美味しいものがいっぱい。今回はもうお寿司をがっつり食べてやろうと意気込んできたので、他に目もくれていませんでしたが、寒い日だと汁物も人気のメニューですよね。今回の評価はこんな感じ。唐戸市場で週末と祝日に開かれる飲食イベントイキイキ馬鹿街。お魚屋さんがお寿司や丼を提供してくれて、市場が食べ歩き会場になる週末のお楽しみイベント。県内の人にも県外海外の人にも人気のこのイベントでは、各店が新鮮な魚介類を使ったお寿司や海鮮丼などを提供しており、鮮度が命の魚介類だからこそその美味しさをダイレクトに味わえるものが勢ぞろいとなります。お寿司などを購入したら屋上で海を眺めながらのんびりと食事するのがおすすめ。屋上は穴場のようで、場所は広く人も少ないので開放感もあり、購入したものをゆっくりと堪能できますよ。皆さんにもぜひ美味しいお寿司を堪能してもらい、その感想をコメントで教えてもらえたらと思います。それでは道案内です。まずは2号線をまっすぐ下関方面へ進んでいけば、唐戸市場は左手に見えてきますよ。駐車場は大きな立体駐車場がありますが、お昼時に行くと必ず大渋滞に巻き込まれますし、駐車場もいっぱいになっています。なるべく早く来て市場の雰囲気を楽しみながら馬鹿街が始まるのを待ちましょう。それでは皆さんも新鮮で美味しいお寿司をぜひ食べてみてくださいね。腹ペコグルメ道では山口県の飲食店を応援したいという思いをモットーに日々動画を作成しています。これからも皆さんに注目すべきいろいろなお店をご紹介していきますので、今後どんなお店が紹介されるのか気になる方はぜひこの機会にチャンネル登録ボタンをポチッと押し、通知をオンにしておくことをお勧めします。それでは今回の動画はここまで。また次回お会いしましょう。またねー。